CPAP。睡眠中にマスクから空気を送り続ける治療法。無呼吸を防ぎ、いびきの音も劇的に改善。ただし毎晩機械をつける必要があり、根本治療にならない。マウスピース。下顎を少し前に出すことで気道を広げていびきを軽減。軽症、中等症の人に有効。ただし、歯並びや顎に負担がかかることもある。手術。扁桃腺や喉の余分な粘膜、口外水、喉チンコを切除して気道を広げる方法。重症の睡眠時無呼吸や他の治療で効果ない人に選択される。全身麻酔を使うため入院が必要で、術後は数日から数週間の痛みや回復期間がある。切らないレーザー治療。喉の粘膜を引き締めて気道を広げる最新治療。メスを使わず日帰りで最短15分で終了。ダウンタイムもなく食事制限など一切なし。いびき治療を受けてみたい方はプロフィールから今すぐ LINE を登録。